どうも、菅大志です。本日は岡山県にあります JFE 瀬戸内海ゴルフクラブにお邪魔しております。岡山県初上陸ということで、岡山県といえば渋野日向子選手の故郷でもあります。そんなこちらのコースは水のオープン、5月のね、下旬に多分この動画が出てる頃じゃないかなと思います。全英につながる水のオープン男子ツアー開催されます。初めて参ります。今日は逆に木に当てるのはね、難しい日かなというところなんですけど、二人での、水のオープンということで頑張りましょう。お願いします。若干アプローチとパターンに不安を抱えておりますが頑張りたいと思います。お願いします。よろしくお願いします。415ヤードのこれまっすぐなんですか？いや本当にね、何も目印がなくて、どこに打つんですかこれは？あのどこでも打っていいですみたいな感じです。え、左右 OB あるんですか？左右、右側の練習場入る。あ、練習場 OB 全然そのボーダーラインが確認できません。お願いします。全然大丈夫。痛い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 。いやーこれ難しいね、狙い方が漠然としすぎてて難しい。来て来て、おーおーおお、跳ねてる跳ねてる。コブに助けられた。うん、コブで戻ってきた。モーグルみたいな。レディースティーの横にあります。260ヤードくらいあります。はい、ね、左方向に飛んできました。うん、いいとこだと思います。162ヤード、はい。距離感バグりますね、こんだけ何にもないと。うん、おお、ちょい右です。うん、右手前、ナイス。グリーンすぐそこだけどピンまで50ヤード。ふわっとちょっとすっぽ抜け気味でナイスオンです。上りフックのアプローチです。おー、突っ込んだ。さあ、パーパットになりますでしょうか。おー、ちょっと左に持ってかれました。ナイスボギー。おー、切れる。エリス両サイドは左にマウンド越えたら OB があります。うん、ナイス。これは右なんですかね。これだけ何にもないと本当にちょっとイメージ沸かせるのは難しいですね。左に気づいてないですか？大丈夫ですか？全然大丈夫でしたね。もっと曲げても大丈夫です。まだまだ300ヤードくらいあります。おー、いい方向に打ちました。これは220、はい、220ヤード。わかりません。わかりませんね。何がどうなってるのかわかりませんよ。お、でもいい方向じゃないですか。濃い、濃い。めっちゃ筋ってる。お、めっちゃ筋ってる。わかんないけど。グリーンが手前から奥に下ってますと。今日はよくポキポキなりますね。おー、奥に跳ねちゃうんだね、そういうシステム的に。まあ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 、うん、ナイスショットだけどね。左側がティーイングエリアです。こっちから来て行き過ぎるとここっていう。絶妙です。これはイーグルパットですね。
そうです。OK です。さあ、パーパット。さすがです。エンスパイリーしたくみくん。よし。198。はい、198ヤード。一見優しそうに見えて、右手前、右奥には前衛っぽいバンカーがあります。おー、左。コブの途中。うん、コブに刺さった。おー、シルエットはフリートウッド選手みたいなね、ちょっと、ね、なんで左行くのよ。 PGA っぽい。奥行った、奥行った、おお、ナイス。ナイス。たくみさんは左奥からアプローチです。うまくコンタクトしてます。スピンちょっと効いてます。たくみくんの射程圏内です。ナイスパー。前衛感出したいですね、なんとか。画角的に。ちょっと前衛っぽい。うわぁ、ちょっと切れた。今日は 8.8 フィートです。トーナメントになると12、3くらいになるんですかね。何ヤードでしたっけ ?448 です。長っ！右ドッグレクらしいですよ。はい。完璧じゃないですか？行きます。フェアウェイっぽいで、わーっと今日の匠選手はちょっとチーピン気味です。珍しいね、今年あんまりそういう球打ってなかった。もうちょっと噛んでバンカー方向に行きました。いやー、バンカーの手前にしといて。見て見ての楽しみです。145ヤードです。はい、145ヤード、9番。はい、あーちょっと突っ込んだ体が。いやーちょっと左足下がりのちょっとライはあんま良くない感じのとこです。あーちょっと柔らかそうですからね、やっぱ難しい。うん、乗りました。ナイス。399ヤードです。頭にコースがインプットされてないと難しい。うん、どこに何があるかわからん。うん、バンカーの上からドロー。大丈夫そうなんでしょうか。お、これは強めのドロー飛んできましたよ。ちょっとボールを追えないんで解説で。138ヤード9番。ややアゲンストです。グリーンはすごく大きいです。左は行ける。いい入りした。素晴らしいショットじゃないですか、これは。風に流されてちょっと左になりそう。124ヤード。右からアゲンスト。ピ。ピ。
右目。右にしか飛ばない。ちょっとなんかこぼれるし。52です。はい。52。ああ、そっちに行くの。スライスでしたね。うん、フックするかと思う。さあ、バーディーパットです。おー、まっすぐ通り過ぎ。おお、登ってる。ナイス。530ヤードです。ヤシとヤシの間を狙うと。そしてヤシとヤシの間にはドライクリークが流れているそうです。ヤシとヤシのど真ん中打ちます。いいフェード打てましたね。おお、右のヤシの木短い。当たるかな。ライはちょっと良くはないですかね。5番やん。おお、グリーン右方向に行ったという。この11本のヤシの木をうまく超えました。はい、230ヤード。前衛だったら多分手前から50ヤードくらい転がっていくんだ。なるほど。6番ヤンくらいな。それは4番。いい方向です。これはこれ当たりましたね。かじった。ちょっとおー、止まった。88。たくみくんからはグリーンピンは見えません。マーク右サイドに行きました。ちょっと大きい。ナイソン。ピッチングで。はい、ピッチング。しまった。登って下ってちょっと微妙な傾斜が続いております。おー、そっか、下り。うん、すぐの。珍しいね、今日は。392ヤードの左ドッグらしいです。どこね。グリーンはそこで、狙いはヤシの基準の手前のバンカー。思ってたのと全然違った。最初こっち打とうとしました。左池かな。池らしいですよ。池、うん、どうしよう、全然聞いてなかったです。左池なんですね。だいぶそういうつもりで打ってない。これもグリーン方向。あれも池なんですか。157ヤードです。はい、9番。はい、9番。おお、左。2人とも池でした。8番です。うん、ピン方向行きました。おお、分かるんじゃない。入ったよね。ピン方向に行って、ちょっとピンの左にかわされたっぽいな。あ、嘘。僕のボール取ってくんないかな。そういうシステムじゃない。
ね。さあ、匠選手はナイスオンしてパーパットまでこじつけてます。おー、ちょっと引っ掛けた。こちらはトーナメントのために今養生中です。176ヤード、右手前は池です。おっと、そっち池方向かもよ。おー、水しぶきが見えた。6番。おお、刺していった。お、ピンまで40ヤードくらいです。第3打目。飛んでくれ、バンカーに入ってしまう。それでは、あー、ちょっと前衛っぽい。止まらない。こういうの前衛っぽい。ピンに当たれ。おお、グリーンの中では止まりそうです。フックライン。もうそこから下り始めて結構きますね。わあ、しっかり打ちました。うん、ナイス。くじなしですね。うん、ナイス。440ヤード。あそこのクレーン方向行ったらベストです。ここがベストかな。ベストな方向に来ました。わお。おお、ちょっとバンカー方向でしょうか。バンカーや。右が怖いけど、左に行くとグリーンからどんどん遠ざかってボギーの確率が上がるという難しい最初。何ヤードですか？150ヤード。フォロー。ちょっとフライヤーしそうなラフの芝生ですね、ここは。方向はいい。ちょっとピン右サイドくらい。右手前に池があるそうですね。126ヤード。はい。お、方向いいです。バーディーチャンス、下りです。お、意外と。ナイスパー。うーん、まあ、でも最終決断は左内側で、ね。なるほど。うん、ナイス。ありがとうございます。前半終了しました。たくみくんは久々にちょっと増えたんじゃない今日。もう分かりませんね。さらにやっぱグリーンが硬くなって速くなって風も吹いてっていうのが多分、ね、トーナメントのより難しさだと思うんで、今日はだいぶ僕にとってはすごい楽な、まあ、広いっていうね。広すぎてでも狙い方が結構難しいっていう、そんな感じでした。